目を細める癖がついている。これは視力低下の可能性ありますよ。自称日本一コンタクトを愛し、日本一コンタクトを売りたい年商100億の男、コンタクト社長吉田忠でございます。コンタクトレンズを使っている時、目がよくかすむ、すぐ乾くなど違和感がありませんか？それコンタクトレンズが合っていない危険信号です。今回はレンズが合っていない時の症状と原因、そして対策となるレンズ紹介していきます。コンタクトの啓蒙ですね。こういう動画非常に大事だと思います。そうですね、皆さんの目の健康を守るためにもコンタクトの正しい使い方、こういった啓蒙動画もいつもはふざけてますけれども出さないといけないですよね。危険信号1、コンタクトをつけていると夜には目が充血していたり目の疲れを感じる方、それ危険信号です。原因は酸素透過性が低いものを長時間使っていると目に酸素が十分届けられなくなり、自覚症状がなくても酸素不足に陥っている可能性があります。対策レンズのおすすめがこちら、2ウィークメニコンプレミオ。2ウィークコンタクトの中でもトップクラスの酸素透過性を誇っています。酸素透過性が高いコンタクトは比較的高価だったが、2ウィークなのでコストは抑えられているのでおすすめですよ。危険信号2、女性の方でよくレンズが曇ってしまうことありませんか？それ危険信号です。お化粧をしているとレンズに汚れがついて曇ってしまうことがあるんです。イオン製のコンタクトだと化粧汚れやタンパク質汚れをレンズに引き寄せてしまう場合があるので、それが原因かと思います。対策レンズのおすすめがこちら、シンシアのエルコンワンデー。ソフトコンタクトレンズは電気的な性質の違いによってイオン性と非イオン性に分類されるんですけれども、イオン性レンズはマイナスイオンを帯びているためプラスイオンを帯びた汚れを引き寄せやすくなるんです。エルコンワンデーは非イオン性レンズなので、イオン性レンズと比べて汚れがつきにくく清潔なので化粧汚れにも強いレンズとなっています。その他にもコンタクト装用時のこんな症状があれば危険信号です。外す時に張り付いている感じ、これはレンズ内の水分が失われて乾いている状態が考えられます。対策案としてはレンズ内の水分が減少するのは水分の蒸発に涙の供給が間に合っていないからなので、低含水のコンタクトに変えてみてはどうでしょう。含水率の詳しい説明は以前の動画でも紹介しているのでそちらをご確認ください。時間が経つとしみるような感覚がある、これは涙が不足している状態かもしれません。対策案としては本来コンタクトレンズは涙の層の上に浮いている状態が理想ですが、涙が減少するとコンタクトと眼球が直接触れ合うので刺激を感じます。人工涙液と呼ばれる涙に近い成分の目薬や装着液の使用であらかじめ潤いを補ってあげるのも良いかもしれません。目を細める癖がついている、これは視力低下の可能性ありますよ。もしくは乱視の可能性もあります。対策案としてはしばらく定期検診に行っていない方はこのタイミングで再度ご自身の視力を確認してみてください。無理にまばたきをして何度も何度もレンズの安定位置を合わせようとする、これはレンズのサイズが合っていない状態ではないでしょうか。対策案としてはしっかりと目に合ったコンタクトをつけていればズレや異物感、違和感などは感じにくいもの、
レンズのサイズは眼科で確認してもらうことができるので、一度相談してみましょう。いろいろな危険信号がありましたね。一つでも当てはまるようでしたら、対策案をぜひ参考にしてみてください。ということで、今回はここまで。この動画に満足いただけたら、グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。なんか、ありがとうございました。どえりゃ疲れた時間がや。いやちょっと、これもサムネイル。もっと30秒です。指が動かない。